タイの首都バンコクのバスターミナルからタイ南部のリゾートクラピまで約 800km の距離をバスで移動しますクラピは切り立つ岩の壁と美しい海が有名な場所で世界中の人たちから人気のあるリゾートエリアです一体どんな場所なのでしょうかナンプラお兄さんと一緒に行ってみましょうサービカー 今日はね、今ねあの、モーチットのバスターミナルの方から、クラピの方に行く予定なんですけど、そうだね、うん、私たちはあの飛行機には乗らず、うん、長距離バスで行こうと思ってます。だね今ね、大体、まあ、5時ぐらいなんだけど、まあ、6時ごろ出発だったかで、うん、そうだ。 ここ昼ぐらい <laughs>、うん、めっちゃ時間かかるよ、ね、い長いよねうん今まで一番長いんじゃないかなそうかもねねえうんまあその距離をまあとりあえずバスで行きます、うん、寒いとより南行ったことないからね楽しみだねそうだね、うん、ちょっとまた違うエリアなのでそうだね景色もね岩がゴツゴツしてうんやばそうだからちょっとそこを楽しみに行こうと思いますうんそれでは皆さん一緒に行ってみましょう ですか、はあ、このねモーチットのバスターミナルはバンコクの中でね一番大きなねバスターミナルなんでここを拠点にしてねいろんなところに行くことができますまねでねそこの,、うん、あのカウンターでさっきねチェックインをしてきたんですけどチェックインをするとね、うん、あのチケットがねもらえるんだよね ってだったかないどっちなんだ右じゃない、うん、109分、うん、このバスかな<れ>ねこのピンク色のすごいかわいい色のバスか <laughs> <laughs> 出発しましたね。楽しみだね。楽しみ。これからね。何時間。 うん、乗ることになるんでしょうか,かいろんな景色もね、見えそうだから、それも楽しい。そ,そうだね。千と、行った時と同じくらいなのかな、大体。千ェより長いんじゃない長いか。うん、うん。まあ、ちょっと、今回で、そうそうだ、ね。かめるの、見極めましょう。ねうん。 途中の休憩所のところまで着きました。うん。これちょっとフォアインの先あたりなのかな。そうだね。うん。そうだね。今から、ちょっとご飯を食べて、休憩でもしようかなと思うんですけど。うん。ねえ何時間ぐらい乗ってたんだ。そういえば。あ、五、六時間。あー、意外と。そうたね。<で>うん。あと半分くらいだから。うん。頑張りましょう。いろいろ選べますね。またね。バスのチケットをね、見てるとね。

アルクロッティとかでもねいいよね。あ美味しそうだね。美味しそうカレー多いねここね。 なんかあのカレーを2種類のカレーっぽいのを選、ね、んだどでるなんかね匂いがもうすごい辛そうなんだけど <laughs> だ、ね、なんか今から見なきゃならないのになんか目が覚めそうだ、ね、<laughs> 確かに <laughs> じゃあちょっといただいてみようと思います、うん、なんか南の方向かってるからなのかカレー予算率が高い気がするよ、ね、う,ん、おういなんかス素晴らしい魚ですうん特徴的 <laughs> なんだろうね <laughs> 辛いし、美味しいです、うん、辛い <laughs> 目が覚める <laughs> おはようございますやっとねクラフィのバスターミナルに朝の今8時50分ぐらいかなそうだねもうすぐ9時って言っ時とかあ意外と早く着いたのにね予定よりだいぶ早く着きましたねえ、うん、これバスでいいじゃん 寝てれば着くしどうせうんまあ朝着いてるっていう感覚だうんっていう感じであしてたんですけど今からねあのこのプラィのバスターミナルから青南の方に行かんやならないんですけどまあねタクシーとかいろいろあるみたいなんだけどまあ僕らは損っていうのを使って行こうと思うのでそうだねちょっと聞いてみようかそうやって行くかちょっと周りの人に聞いてみましょううんそれは行う

<laughs> こういうね、ンテで行くと、本当、全然あのタクシーとかで行くより全然安いんですよね。の、そうはね、乗り合いバスみたいな、うん、乗り合いなんていうんだろうね、車、タクシーか、うん、後ろがこういうふうに改造されててね、面白いよね、これね。 結構行き先書いてない村って多いんだけど、これはちょっと書いてくれて、ねうん、書いてくれたよね。んうん。うん、しかも親切に教えてくれたね。そうだね。うん。<laughs> あ、ようやくね、青南の方に着きました。ねぇ。結構ね、あの、クラピのバスターミナルが結構遠くて、そうだね、距離あったね。30分ぐらい乗ってたかな。でね、今からね、あのレンタルバイクはいつも通り借りて行きたいんですけども、まだね、ちょっとどこにレンタルバイク屋さんあるか、あんまり分かんなくて、ちょっとね、探してみようか。んじゃあ行ってみましょう。 アオナンビーチの近くはね、こういう飲食店がねたくさん並んでますね。シーフードとか、ね、タイ料理もあるし結構イタリアンとかもありました、ね

できた。<お><ー>これが、ア青菜の生地ですね。<ー>あ、ようやく見に来れたね。久々の海だ、ね。久々だ。<laughs> 海がいいね。ね、本当だね。でも、なんか、トラディショナルな、なんか、船が。うん。 アイに乗っていくのかな いいね、青南ビーチ最高だね、うん、広いねなんかねそうだねすっごい長いビーチでね<え>うんいやーなんか気持ちいいねやっと旅が始まりましたって感じが、ね、そうだね。するねいやさっきねあのトリスソインフォーメーションセンターに来たけど結構、うん、ねこっちの方で予約取ると安いみたいだ、ね、そうだねちょっとまだ他のとこ見てないけどやっぱここ拠点にしてねあのいろんな島に行ったりできるみたいだからうん、うん

ゴツゴツしててすごいすごいことしてるよービーチもすごいね見たけどさあっちの方までずっと本当だねこれはなんていうかこの辺のセンタービーチというかそうだねすごい貝の芋貝かな芋貝のっぽい芋にントがあります

街にはね、いろんなリゾートがあって結構ね、ビーチ沿いにはこう、びっしりそういうの並んでる感じうーん、はあ、や大きいムエタイのジムがあるねかっこいいねやってみたいよねやってみたい,みたいサンプリンちゃん強そうだったけいや、私よりサンプルンちゃんすごい得意そうじゃない素晴らしいっぽいし <laughs> <laughs> あ意外とね <laughs> バイクレンタルの店をね、発見しました。たこのレンタルショップで。はい。ね、すごい綺麗なバイクだね。よかった。うん。まあ、ワンで。二百五十万ぐらい。から、借りるね、安くなたんで。うん。あの、交渉して、見てはいかがでしょうか。そうだね。うん。まあ、大体このくらいの使いだよね。まあね。うん。それでは、じゃ。 行違うか。違うん。怖いじゃない。大丈夫。まあ、とりあえずは歩けば。なんかイスラムのイベントがやってるよ。<ん>イスラムのイベントやってる。結構やっぱ南部だからこういうところ多いよね。モ、うん、スクだって。おすごい。 オレンジなんとかだっあったこれじゃないオレンジシティリゾン着いたいい、ね、綺麗じゃん可愛いい,い,い着きました今日のお宿ですね中行ってみましょうう,うん。うう今日のお部屋です すごい清潔感があって綺麗なとこですねああ広々してますクーラーもあってね、いい感じですどうですかいいねいいよねんなんか快適だね、ここね安いしさ、楽器感じもがっちし,し、うん、そうだよね Wi-Fi、ね、もちゃんとあるの、ね、で、うん うんうん、いいですねノンマドワーカーも長期滞在して仕事っできるんじゃないでしょうか、ん、そういう人にもいいかもねねえ、うんはい、今からねアウナーンビーチからねあのダイレービーチの方に行こうかなと思いますうんままだホステルなんですけどそうだねそうだねううんそうじゃあ行ってみましょうか行ってみましょうレッツゴー